さん、こんにちは。お邪魔しますわよ。あの黒電話も鳴っていたりしていたが、あ、こんなところにあるじゃないですか、水が。お水はね、体力全開なんで。でもこれまだね、さすがに使ったことはないですね。で、あ、取っちゃった、間違えた。ちょっと間違えました。連射した。いや、61式あたりにしといて。さーて、まずは1階から調べさせていただくわよ。ここら辺は、あー、なんかテレビがついてる。調べる。お、これをかぶった座卓の上に犬みとタバコ盆が置いた。うん。これはついてるだけか。背の低い棚、引き出しは湿気を含み開かなくなった。はい、古いテレビが白い光を放つ。画面は砂嵐。はそれだけか。そちら側に反応があるんですけどね。霊らしき反応が。ちょっと電話を調べる前に、ああ、ここは強い力で閉ざされていらっしゃる。は、なんだ、なんか感じる、感じます、強い力を。ああ、だけどなんか出てきた。なんか出てきてるけど微妙にはまってない。あなた、扉、扉にはまってますが、こいつはでも博士とは違う。うん、逃げた。はいはい、おいで。はいはい。結構メンテナタイムが長くて大変に結構です。素晴らしい。でもダメージあんまり通ってない気がする。あー、近い。はい、あれ、あー、なんだ、やられただぞ。おっと、倒したようだな。倒して変な音がした。あー、電話、倒すと電話が通っちゃった。あ、もう遅いって言ってる。こっから電話してたのか、さっきの榊って人は。俺はもう結婚しちゃうってこと？もうあなたとは結婚できませんよみたいな。榊、榊、俺を置いて結婚したのかみたいな。榊さんですか？ルイも知っている。これは先生の見ていた写真と同じ。これをよすがに榊を探す。あ、あの写真帳に挟まっていた写真、うん、なんかこちらを見てきたよね。榊はこれを持ってここに来たのだろうか、俺と同じように。あ、下駅か。あ、失敗した。もしかして今やらかした、取れなかった。まあでもポイントがね、あれなだけなんで、とりあえずいいでしょう。ここになんか拾う。これも読み物。あった、危ない。押しかわした。初めてゴーストハンドをかわせた。で、綺麗な文字で何か書いてある。民族学者の書記。この国の風習は得意なものがある。あ、この人確かね、海外から来たって話でしたもんね。おのおのの土地、そこに住む人々による違いがありつつも、根の部分では全てがつながっている。神秘的であり、美しさが感じられる。それらの根となる部分を理解するために、私はこの国へと渡り、そしてこの山を見つけた。朝露の美しさ、夕日が山に落ちるときに感じる切なさ、そして全てを包む重々しく厳かな夜がやってくる。この山に残る水をご神体と祭り、独特の静止感を持った神秘的な教え、それを理解するにはこの山に住み、山の一部となることが必要と考えた。そして最終的にマジで山の一部となってしまったというわけだ。反応はしてるけど、まあ先に進むしかないな。多分あのビデオと同じ3階あたりに行かなきゃいけない気がするけど、こっち開いたけど後ろが気になります。あった、なんかあった。また回復薬か。結構全開のやつをくれるな。まあ、溶岩、よっしゃー。なんか、連死だと結構かわせるな。あー、なんか出た。なんか出ました。あ、何、敵がいる。かわせ。敵が出た。水をあげる代わりに私と遊んでるわけだな。やってやらん。よし、倒したようだな。触れるな、なんかもう一手出た。知らんのだが、お前は。よし、なんか途中で出てきた男も倒して、ポイントをもらっておきました。さて、あとで回復を若干食らってしまったのでね。回復をしておいて。はい。さあ、これで、改めて、奥へ参らせていただくわ。私の、愛しの榊くんとなるか。なんか来てますね。
どっちから後ろか。いや違う、ルイ。てかそこ開いたね今。勝手に開いたな、もしかして。もしかしなくても、またごとこうか。よし、音量タッチでポイントゲット。ついにアイテムを見つけて、いいことばかりというわけだ。さあ、ゴーストは来ない。強め。そういえば、まだあんまりね、北条氏は濡れたことがないか。そうでもないか。前回濡れたもんね、最後。雨が降ったり、水にバッシャーになると、濡れると。さあ、ここ。フィルムか、これは。あ、おっと。はい。写真が呼んでる。この人が、あ、綿井だっけ、なんだっけ。読み方が。写真が微笑んでいる。あ、さっきのあれかな。あの、女の子の。じゃない、姫、嫁、うん。あのね、お嫁さん姿のやつ。あれに導かれている。はい。弔い写真について書かれている本。民族写真さん。あ、3だ。2を飛ばしたか。死後写真はカメラの電波とともに西洋から伝わったものだ。それはまだ写真が珍しかった頃、亡くなった家族の姿を残し、家族の悲しみを慰めるというものだ。日本に残されている死後写真は、西洋のものと行為としては同じだが、その意味性は違うように思う。特にこの氷上山一帯に残されている弔い写真と呼ばれる写真たちの美しさ、悲しさは特別なものを感じる。これらの写真は、科学者、麻生邦彦博士が残したものだと思われる。他の地方のものも調べたが、彼は当時、各地で弔い写真を撮っていたようだ。博士がね。彼は魂を移すことに執着したという記録が残っている。この不思議と引き込まれる写真たちを見ていると、彼の目的は成功していたのではないかとさえ思えてくる。かつて写真機を孤独の箱と呼んだ友人がいたことを思い出す。孤独の箱というのは、車体を暗い箱の中に閉じ込めるという意味なのか、写真機を覗く人間が一人で暗い箱の中を覗いているという意味なのかはわからない。ただ、その言葉がこの写真のイメージと不思議と重なるのだ。箱ね。なんか、箱にね、閉じ込めるっていうあの行為も、何かそういう意味があるんでしょうかね。さあ、いた。あ、ここはね、書物がいっぱいあったという部屋。さあ、61式減ってきたな。14式が多いので。おっと、どこ、後ろか。うん、どこ、ちょっと待って、どこ、どういった。引かれている。くそ、わからん、声だけだった。アイテムあるけど。ここには本かな。はい、式4。この山の水は美しい。それは水素って待って、まだ喋ってる。最後に待っているのが破滅だとしてもって、なんか、まだ喋ってた。この山の水は美しい。それは水質の良さなどというものではない。山頂の湖から流れ落ちる大量の水は川となり滝となり山を包む霧となる。この湿度を含む全ての水がこの山の神秘、そして美しさの源泉だと感じる。氷上山周辺に伝わる伝承によると、かつてはこの山で死ぬことは正しいとされていたという。この山は文字通り霊山であり、山岳信仰の対象となっていた。氷上山信仰とは、人は死ぬときにこの山の水に帰るという教えだった。それは山上高いではなく、この山の水は魂そのものであり、人々はその一部へと帰るのだ。死を覚悟した人々はこの山へと集い、そしてここで命を水へと返す。全ては水でつながっている。この風景を見ていると、ここは霊域とされ、そしてこの山で死ぬことに水へと帰ることが正しいとされた理由も理解できる。ここに来てよかった。この山の世界観には死への象形がある。それはつまりこの山の水への象形であり、自然への象形でもあるのだ。生も死も水でつながっている。なるほどね。民族学者は割と満足していた。そして音声記録、カセットテープね。カセットテープをついでに見つけたが、こんなの他のところにはあんまりなかったよね。なかったけど、てか、ああ、これは使えるんだね。影見扱い、おっと、せい。はい、思案する刑事さん。渡来だっけ、なんだっけね。忘れちゃうんですよ。さあ、ゴーさん。大丈夫。あ、式2、ここで2か。霧に煙る森で近くに巫女たちの影を見た。厳かにゆっくり山を登っていく。それは現実のものとは思えない。実際この山にはもう巫女はいないと聞いている。かつてこの山では多くの巫女が殺された。あのね、松明持ったヤバい人に。彼女たちもまた水へ帰ったのだろうか。そしてこの霧の中に閉じ込められているのだろうか。
かね、悲しき存在になってしまったという感じがするが、おっと来ましたか。さあどうよ。はい、式号。この地方一帯には人柱の風習があったと言われている。それは通常の水へと返す儀式とは違い、人を特別な箱に入れ死なぬまま水へ返すのだという。ああ、それがレンがあのやらされていたやつかな。その柱となるのも巫女の役割だった。彼女らは死へと向かう人々の記憶を引き受けた後、自らも水へと帰るのだ。ただし柱として生き続けるために、日本には箱に入って地中に埋まり仏となって衆生を救済する促進仏という風習がある。促進仏となる僧は地中で経を読み鐘を叩くことにより生きていることを伝えたという。この儀式はそれに近いものなのかもしれない。まあただね、促進仏はね本人の意思でやってますけど、このね柱になるのはね、なんか本人の意思とは関係なそうだからな。柱となった巫女たちは何を恐れ沈めていたのだろうか。日本では高い、つまり常世や、隔離世と呼ばれる死後の世界がある場所について様々な教えがある。山の上や海の向こうという教えもあれば、地中、つまり地面の下にあるというような概念的な教えもある。この山は水を御神体として祀るとともに、水の中に隔離世がある、つまり水は死とつながっていると考えていたのではないだろうか。箱に入れられた柱は死に近い場所にありながら生き続けることで、死後の世界が御神体である聖なる水に入ることを防いでいたのだ。特別な箱に入れるのは水の中で柱を生きながらえさせるためなのだろう。柱を流れさせることについて、死に近いものほど長く生きるという考えがあり、氷上山は柱となる巫女を別の山からも集めていたという。一度死に近づいたものは死に耐性ができるとでも言うのだろうか。なるほどね、なんか箱に詰める理由が少し分かったと。でテープもゲット。でもあんまり、はい、なんでしょう。ん、なんだい、どうしたらいい。でもあんまり柱柱言ってたからちょっと若干鬼滅の刃がちらついてしまいましたが、あれ、ルイ君どうして今呼んだけど、先生と。私が恋しくなりましたか。よいしょ。あ、鍵穴が壊れていて開かない、この扉は開かれないと。とするとここから入ってきたんだっけ。じゃあこっち、あれ、こっちはどうだ。こんにちは。はい、いや、うんうんうん、ああ、フィルム、フィルムは大丈夫。それ90、90、残念あ、これだ、上に行けるところ。はい、天井裏、あのビデオの最後の映像と同じ。さあこっから覗く、覗くの登るじゃなくて覗くになっている。さあ出るか、民族学者渡来刑事。長い長い、ずっと押させるじゃん R2。 さあ右、テープではそっちから貼ってきてましたが、構えられない、構えといた方がいいよ。射撃、まだ見渡す、見渡していく。あった、なんかありました。アーケード、いるよ、いました。お前か、民族学者は。おお、すごい格好してる。なんか巻かれてない、今のは一体それだけ襲っては来なかった。霊が消えた後に一冊のノートが残されている。はい、民族学者の式6、今の霊が、うん、でも割とあんまり襲ってこなかったね。じゃあ、あのテープの女の子はどうしたんだ。はい、氷上山は死を覚悟した者しか入ることは許されず、また一度入った者は生きて出ることを許されない死の山として人々から崇め恐れられていたらしい。山を訪れた者は山の麓にある巫女社を通らねばならず、山に入る資格がある者、つまり死す者かどうか入山は厳しく管理されていた。現在巫女社は宿として改築されている。あ、あそこがね、改築されたとこがそういう場所だったと。その主人から当時の記録や資料を借り受けることができた。入山記録が残っている最後の年、生きて山から出てきた人物が記憶されている。麻生国彦、弔い写真を撮っていた彼は山に招かれて巫女の写真を撮影したらしい。あ、その人は生きて降りてきたと。異界の研究をしていた彼はその過程で特殊な写真機を開発したと聞く。あ、この麻生って人が遮影機を開発したのか。その写真機で撮影した巫女の写真を見ることができれば、氷上山の神秘により近づけるに違いない。彼が向かった場所は特別に招かれの者だけが入ることを許される屋敷。私もこの山に招かれているのであれば、そこへたどり着くことができるだろう。そう願いたい。うん、麻生国彦、麻生博士がこの件に絡んでいるのか。
麻生博士ね、部屋の中に切りかかっている。あ、本当だ、もやだ。様子がおかしい。これはまずい、迷いから出る。レイもついてこいよ。君もね、そういう霊的なものにいられやすいから気をつけなさいよ。何かそういうね、防御手段を持っていた方がいいかもしれない。調べる。ん、なんか調べられた。ああ、それだけか。読むことはできそうにない。さあ、早く帰りましょう。こっちじゃない。さあ、何が出てももう文句は言えないところまで来てしまっている。よし、ここは大丈夫。どこでやり合うことになるかですね。走れ。微妙に、微妙な走り方。まだユーリちゃんの方がしっかり走ってますよ。さあ、1階には降りてこられたが、ここ閉まってるね、また。おっと、閉ざされた。閉じ込められたか。ここは開けれる。ん?下。アングルが下。箱が開いた。これ戦うか。セーブが入った。お前は何者?あー、民族学者の人か?うん。渡来氏ですか?出方がなんか、痛々しいというか。はい、始まった、始まった。おっとおっとっと、危ねえ、危ねえ。かわして。先制攻撃とはやってくれるじゃないか。どういった?まず部屋の中に逃げ込む。そこか。一回取っといて。こちらに下がる。そしてちょっと広い場所で戦いましょう。広い場所でね、一式は死ぬほどあるんで。よいしょ。よし、しばらく一式で戦ってやるよ。ほら来いよ。お前を倒すこの時を待っていた。でもまあもうこれでボスっぽいし、90式でもいいのかしら。おっと危ない。フェイタルにならなかったが、90にするか。12枚しかないけど、まあ、ポイントでもなるからな。残しといてもいいと言えばいいのかもしれない。さあどうだ。はい、あっと吹き飛んだ。吹き飛べないようだな、民族学者よ。刑事さんは、あ、これが刑事の記憶。刑事とか呼び始めちゃったけど。やっとたどり着いた。うん、ここが求めていた場所。この家の奥で。ちょっとダンディーな感じですね。彼女が私を待っている。彼女、ああ、あの写真の人かな、うん、和服のね。早く迎えに行かなくては。あ、これね、この女性に導かれてきた。この人も一体何者なのか。さあ、また暗闇の方に行くじゃん。この部屋は今戦った部屋かな。おお、勝手に開いた。招き入れられている。だが招き入れられているのは好かれているからなのか、それともトリコも。おう、いやー、ビビっとるじゃないか。あー、引き込まれた。すごい勢いで、すごい勢いで引き込まれていった。白じゃなくてなんか黒いやつが出てきたな。手記7。山頂へ向かう途中、彼岸花が咲く小道で写真を拾った。その小道はさらに奥に続いていたようだが、今は植物が生い茂り、先へ進めなかった。招かれた者だけが入ることができる屋敷、それがあの奥にあったのだろうか。あの写真は他の弔い写真とは違う。美しいとしか言いようがない。今まで見た全ての弔い写真にはない美しさ、そして悲しさ。生きているのか。美しいと思った瞬間に契りは完成する。写真から愛のささやきが聞こえてくる。これは呪いの言葉だ。死後の恋。この場所に行かなければ。私は心中という言葉に心惹かれている。あの写真を見てなんか美しいとかでそういうの思っちゃうと、なんか契りがね完成して、まあ、この人も招かれちゃったし、レンさんもなんかね、ああいう女性は苦手とかね、ルイ君が言ってたけど、でもなんか心惹かれちゃったと。また渡刑事の記憶、これでなければ。渡さん、この仏壇は調べる。仏壇の中に遺灰と古い仏像。まあこういうのは触らん方がいいでしょう。で、あれ、閉じ込められた。ルイは、ルイいるか。こっちで合ってます。あれ、違う、なんか出た。出てそうですよ。出ました。おお、出た、出ました。さあ来い。あー、何、早い早い、こいつ高速の使い手。
ガトツゼロ式高速の突き押してきた。やるじゃねえか。攻撃モーションが意外と強いのか。だが90式がなんて外した。いや、こちらは90式がある。さあ来いよ体罰ナタおじさん。でこいつ攻撃早いから。あ、ね、消えた。いや消えてない、消えていないぞ。よいしょ、消えてない。消えた時でも一回こうやって表されないとダメなのか。さあ来い、ガトツを見切ってやるさあ来いよ、ロックオンしといてやるか。あまだ体力が結構ある。ガト中。あー逃げられた。よいしょ。さあどうですか、ナタおじさんも。そろそろまずいか。でも90式がそんなにない。うーん、どっち。おっと、いや今入りそうだったけど。あ、ルイ入れ、ルイ入れ。よし、あくそ、ダメか。ルイ入ればちょうど今午後だったんだけどルイちょっと前に出てくれルイ前に出てくるとね、5個になるタイミングが結構あるけど、まあしょうがない。これはとりあえず攻撃していこう。あい、あー間違えた。うー、刺された、刺されました、刺されました。ちょっと待って、回復する。さすがに攻撃力が高いようだな。ちょっとルイを入れて、ルイを入れて5個に無理か。おとなしく、じゃあ連射で倒してやるぜ。ほらー、いけー。あ、倒せない。そっか、連射はフィルム使うから結局意味ないのか。よし、こうだ、いけー。フェイタルタイムが1回結構長いぞこれフェイタルしてるぞ、フェイタルします、フェイタルします。スーパーフェイタルタイム。どうだ、まだ、クソ、いろんなところに行きやがる。ほらー、よし、ひるみやおったな。きたー。あ、どうだ今のは。ああ、倒した。おっさん、この危ない殺人鬼おじさんは記憶が見れる。ああ、最後は自分でそういえば言ったって話でしたっけ。あなたを見とります。見とるの、この人は一体。私に見せて。今までとは違う人なのか。ああ、でも目は見たくないって言ってたけど、目を見てしまった。やめろ、見るな。ああ、最後にかわしたかわすんかい。全て見られた、見られた。何それ、で見られたせいで怨念とかした燃やしとる。なんという謎の精神力、炎をまといし男になったこれが炎の呼吸一の方自害。いやー、でも結局、あー、でもやったのか、このおっさんも。ななんか結局振られた腹いせだもんな。なんとも言えねえよ。なんなんだもうさて、じゃあ出ればいいですか。そっちに反応があるけど、でも声がするのでさっさと逃げた方がいいかな。こっちはいけますか。強い力で通されている。こっち来たところだっけ。ここで戦って出れますか。よし、なぜか強い力で閉ざされる扉は一つのみ。こちらは、ここは最初のところか。よしよし、帰ってこれたようですね。ここは玄関開いたけど、なんか音が、すごい音がしてる。ん？めちゃくちゃ音してたけど、なんとか逃げ切った。新郎服もよこさずに済んだが、ああ、消える。もう用はないということか。完全に消えた。一体どういう仕組みなのか。でもまあ、あの写真を見ていたというかね、ちぎりを交わしたというか、引かれていたレンはともかく、ルイも入れたんですね、ここ。
ルイも何かそういう資格があったのかというところですが、ああ帰ってきた。ケーブルカー、稲積森駅前、そんなとこあったっけ。あったんですよね。民族学者、民族学者ね。最後の炎の人は違うけどね。この山で何が起きているんでしょう。一体何が。榊さんも、榊さん、そういえばこの山にいるんでしょうか。榊さんのことは全然見れてない。あの民族学者のように、あの写真に見入られてしまった。そういうことかい。さあアイテムはいっぱい落ちてるけど、90式フィルムあたりをください。お願いします。万葉が回復をくれる。はい、さて、あれでも行き先はそっちだった。あれ、こっちはアイテムがあるだけか。ちょっとじゃあスタッとしたら、うん、ケーブルカーを使う。ケーブルカーで戻る感じね。あれ、さっき行けそうとかあった。ケーブルカーの乗れそうな、あ、ここか。あ、どっちへ向かえば。そっち、上から登れるとこはありました。あ、これか。分かりづらかった。じゃあ乗る前に下にねアイテムが見えるので、それだけ拾わせてもらうぞ。それ、水。ご神様、あった、しまった、くそ。いやー、北条連無敵伝説は終わってしまった。あれれ、ちょっと離れない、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 離れください。しつこい人は切られますよ。よし、はい。でもなんかあれ、5回かわすとねトロフィーがもらえるらしいんで。ゴーストハンドはね。さあ、でもケーブルカーこれ動くの。乗ります。動きそう。一本のビレを頼りに渡邸へと向かったレーン。その途中、片城神社で白髪の少女に会う。それは蓮が舞を夢に見る少女だった。どうして持ってきてないの、私の様子が、という言葉を残し少女は姿を消した。うん、これも結構謎でしたよね。迷いがとなっていた渡来邸には氷上山信仰に関する多くの調査記録が残されていた。蓮と類が脱出した直後、渡来邸は霧の中へと消えていった。うん、またまた謎が大量に出てきましたが、今回はここまでと。はい、次はどちら様かな。はい、次はゆりちゃん。お、ひなさきびゆを探すになりましたね。じゃあ次回はゆりちゃんからこのね山の謎に迫っていくということですね。はい、では今回はここまでとしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。